我は、海の子は、文部省賞歌の一つ。2007年に、日本の歌百選に選出されている。書室である1910年発行の文部賞、尋常小学とか本賞歌における、オリジナルの曲名は、我は、海の子、または、我は、海の子となっている。作詞者、作曲者ともに不詳。ただし宮原孝一郎の娘と、羽賀八一の義理の娘は、 それぞれ自分の父あるいは義父が作詞者だと信ずると述べた。最近では宮原の原作を賀が改作したとする説が最も信頼されている。尋常小学特か本小科初週の歌詞は以下の通り、1910年に尋常小学特か本小科に発表された。敗戦後7番の歌詞は国防思想や軍艦が登場するという理由で GHQ の指示により、 教科書から削られた。1947年以降、小学校では3番まで教えられている。2007年に日本の歌百選に選ばれた。英年作詞者は不詳とされていたが、1989年5月に宮原光一郎の一人娘のの子が、この歌詞は宮原が、小樽新聞記者当時の1908年に文部省の身体試験賞に応募し、加作当選した。 海の子という詩が元になったと主張した。この主張に基づき、歌詞のモチーフとなった海は宮原が生まれ育った、鹿児島県の鹿児島湾だとして、湾に面する鹿児島市祇園の須町の祇園の巣公園に、火碑が建てられた。しかし実際には宮原が、作詞者であるという直接的な証拠が示されたことは、なく、金郊湾が、モチーフになったという根拠は、全くない。一方、 羽賀の義理の娘は、羽賀が育ったのも、福井の海の近くだったことから、そこがモチーフになっている可能性もあるのではないかと述べた。東海汽船が島に到着する際に使用されている。ありがとうございます。